はようございます。焚き火してました。コーヒーネスカフェ、鳥さんが遊びに来てますね。鳥さん映るかな。鳥さん鳥さんが映ってますね。よし、鳥さん息が白い。息白いっすね。ゴジラみたい。ゴジラ。あ、鳥さんどっか行っちゃった。今日も明るく元気に気持ちよくバイバイ。